西暦は世紀を何年ごとに区切った考え方でしょう。100年。19世紀は何年から何年まででしょう。1801年から1900年。765年は何世紀でしょう。8世紀。約700万年前に現れたとされる最古の人類を何というでしょう。円陣。石を打ち砕いて作った石器は何でしょう。打製石器。石を磨いて作った石器は何でしょう。磨製石器。打製石器を使いつつ狩りや採集をしていた時代を何というでしょう。旧石器時代。チグリス川とユーフラテス川の流域で起こった文明は何でしょう。メソポタミア文明。エジプト文明が起こったのは何という川の流域でしょう。ナイル川。メソポタミア文明で使われた粘土板に刻まれた文字は何でしょう。くさび型文字。中国文明で使われた動物の骨に書かれた文字は何でしょう。甲骨文字。紀元前3世紀に初めて中国を統一した秦の王は誰でしょう。始皇帝。始皇帝が北方民族の侵入を防ぐために建設したものは何でしょう。万里の長城。漢の時代に開かれた中国と西方を結ぶ横に長い交易路は何でしょう。シルクロード。表面に縄目の文様がある土器は何でしょう。縄文土器。薄手で丈夫な土器は何でしょう。弥生土器。青森県にある縄文時代の代表的な遺跡は何でしょう。三内丸山遺跡。弥生時代に稲を保存した倉庫の名前は何でしょう。高床倉庫。3世紀頃、女王卑弥呼が治めていた国はどこでしょう。邪馬台国。縄文時代に食べ物の残りカスなどが捨てられた場所は何でしょう。貝塚。主に祭りのために使われたとされる釣り鐘型の青銅器は何でしょう。銅鐸。3世紀後半に近畿地方で生まれた王を中心に有力豪族で構成された政権は何でしょう。大和政権。写真のような形の古墳を何というでしょう。前方後円墳。古墳の上や周りに並べられた人や動物などの形がある焼き物は何でしょう。埴輪。古墳時代に朝鮮半島から日本に移り住み文化や技術を伝えた人々を何というでしょう。渡来人。仏教を日本に伝えた朝鮮半島の国の名前は何でしょう。百済。593年、推古天皇の摂政として政治を行ったのは誰でしょう。聖徳太子。聖徳太子が制定した役人の心構えを何というでしょう。十七条の憲法。聖徳太子が定めた家柄にとらわれず才能や功績のある人を役人に取り立てる制度を何というでしょう。
冠位12回。聖徳太子が建てたとされる現存する世界最古の木造建築寺院は何でしょう。法隆寺。法隆寺に代表される日本で最初の仏教文化を何というでしょう。飛鳥文化。聖徳太子が進んだ制度や文化を取り入れるために隋に送った使いを何というでしょう。遣隋使。607年に遣隋使として派遣された人物は誰でしょう。小野妹子。蘇我氏を倒し後に天智天皇となった人物は誰でしょう。中野大江の王子。645年に中野大江の王子と中富の鎌足が蘇我氏を倒して始まった一連の政治改革を何というでしょう。大化の改新。大化の改新で示された土地と人民を天皇が直接支配する方針を何というでしょう。高知公民。百済を助けるために日本が軍を派遣し唐と新羅の連合軍に敗れた戦いを何というでしょう。白すきの絵の戦い。天智天皇の死後天皇の跡継ぎをめぐって起こった争いは何でしょう。人心の乱。人心の乱に勝利し即位した天皇は誰でしょう。天武天皇。701年唐に倣って作られた法律は何でしょう。大法律令。710年唐の長安に倣って作られた都は何でしょう。平城京。戸籍に登録された6歳以上のすべての人に土地を与え死んだら国に返させる制度を何というでしょう。反殿修寿の法。奈良時代6歳以上のすべての人に与えられた田んぼを何というでしょう。区分田。奈良時代の税で収穫した稲の約 3% を納めるものを何というでしょう。蘇。奈良時代の税で地域の特産物を納めるものを何と言ったでしょう。長。奈良時代の兵役で北九州の警備を行うものは何と言ったでしょう。先森。743年に出された新たに開墾した土地の私有を認める法令を何と言うでしょう。墾田永年私財法。奈良時代に朝廷がたびたび唐に送った使いを何というでしょう。遣唐使。奈良時代に栄えた仏教や大陸文化の影響を強く受けた国際的な文化を何というでしょう。天平文化。仏教の力で国を守ろうと考え東大寺を建立した天皇は誰でしょう。聖武天皇。聖武天皇が使用した道具などが収められている宝物庫は何でしょう。正倉院。盲目になりながらも唐から来日し正しい仏教の教えを広めた僧は誰でしょう。鑑真。奈良時代にまとめられた歴史書は古事記ともう一つは何でしょう。日本書紀。大友のやかもちらが約4500首の歌をまとめた最古の和歌集は何でしょう。万葉集。794年京都に作られた都は何でしょう。平安京。平安京に都を移した天皇は誰でしょう。
桓武天皇。9世紀初め、日本に天台宗を伝えた僧は誰でしょう。最澄。9世紀初め、日本に真言宗を伝えた僧は誰でしょう。空海。東北地方の蝦夷を従わせるため、朝廷が征夷大将軍に任命して派遣したのは誰でしょう。坂の上の田村麻呂。藤原氏が行った他の貴族を退けて天皇の親族となることで実権を握る政治を何というでしょう。摂関政治。藤原の頼通の父で11世紀前半に摂関政治の最盛期に栄華を極めた人物は誰でしょう。藤原の道長。10世紀から11世紀の摂関政治の頃に栄えた日本の風土や感情に合った文化を何というでしょう。国風文化。漢字を崩して日本語の発音を表せるようにした文字を何というでしょう。かな文字。紀貫之らがまとめた和歌集を何というでしょう。古今和歌集。紫式部が表した文学作品は何でしょう。源氏物語。清少納言が表した文学作品は何でしょう。枕草子。10世紀半ばから広まった念仏を唱えて死後に極楽浄土に生まれ変わることを願う信仰を何というでしょう。浄土信仰。京都の宇治に建てられた写真の阿弥陀堂を何というでしょう。平等院鳳凰堂。894年、遣唐使が停止されました。これを提案した人物は誰でしょう。菅原道真。10世紀半ば、北関東で武士団を率いて反乱を起こしたのは誰でしょう。平将門。11世紀に白河上皇が始めた上位した天皇が上皇となった後も実権を握る政治を何というでしょう。院政。1159年に平治の乱で源義朝を破って勢力を拡大した人物は誰でしょう。平清盛。平清盛が武士として初めてついた朝廷の役職は何でしょう。太政大臣。平清盛が貿易を行った中国の王朝の名前は何でしょう。宋。源頼朝が平治を倒して開いた幕府は何でしょう。鎌倉幕府。源頼朝によって国ごとに置かれた役職は何でしょう。守護。源頼朝によって荘園や公領ごとに置かれた役職を何というでしょう。地頭。鎌倉時代、将軍に忠誠を誓った武士を何というでしょう。御家人。将軍と御家人の関係のうち、将軍が領地を認め新たな領地を与えることを何というでしょう。御恩。将軍と御家人の関係のうち、御家人が命を懸けて戦うことを何というでしょう。奉公。源頼朝の死後、実権を握った北条氏が独占した地位を何というでしょう。執権。1221年、後鳥羽上皇が幕府を倒すために兵を挙げた戦乱を何というでしょう。承久の乱。
承久の乱の後、朝廷を監視するために幕府が京都に置いた役職は何でしょう。六原短大。北条泰時が制定した裁判の基準を定めた法律は何でしょう。御成敗式目。鎌倉時代の武士の一族の長を何というでしょう。総領。鎌倉時代に広まった同じ土地で1年に2回米と麦など別の作物を作る方法を何というでしょう。二毛作。鎌倉時代に栽培が始まった商品として販売するための作物を何というでしょう。商品作物。鎌倉時代に寺社の門前や交通の要所で月に数回開かれた市を何というでしょう。定期市。東大寺南大門に置かれている運慶らによって作られた仁王像を何というでしょう。金剛力士像。琵琶法師が各地で語り伝えた源平の争いを描いた軍記物を何というでしょう。平家物語。健康法師が表した随筆を何というでしょう。つれづれ草。後鳥羽上皇の命令で編集された和歌集は何でしょう。新古今和歌集。臨済宗や曹洞宗など座禅によって自力で悟りを開こうとする仏教の宗派を何というでしょう。禅宗。念仏を唱えれば誰でも極楽浄土に生まれ変わると説いた仏教の宗派は何でしょう。浄土宗。浄土真宗を開いた僧は誰でしょう。親鸞。題目を唱えれば人も国家も救われると説いた僧は誰でしょう。日蓮。13世紀初め、チンギス・ハンが民族を統一して築いた国は何でしょう。モンゴル帝国。モンゴル帝国の皇帝で国の名前を元と改めたのは誰でしょう。フビライ・ハン。元軍が2回にわたって九州北部に襲来したことを何というでしょう。元寇。1297年に鎌倉幕府が出した御家人の借金を帳消しにする法令は何でしょう。徳政令。1333年鎌倉幕府を滅ぼした天皇は誰でしょう。後醍醐天皇。後醍醐天皇が自ら行った天皇中心の新しい政治を何というでしょう。建武の新政。武士の政治の復活を目指して挙兵し、1338年に征夷大将軍に任命されたのは誰でしょう。足利尊氏。足利尊氏が開いた幕府の名前は何でしょう。室町幕府。朝廷が京都と吉野の2カ所に分かれて対立していた時代を何というでしょう。南北朝時代。室町幕府の3代将軍で南北朝を統一したのは誰でしょう。足利義満。室町幕府で将軍を補佐するために置かれた役職は何でしょう。慣例。室町時代に勢力を強め一国を支配するようになった守護を特に何というでしょう。守護大名。
14世紀に漢民族により建国された中国の王朝は何でしょう。明。13世紀から16世紀頃、中国や朝鮮半島の沿岸を襲った海賊集団を何というでしょう。倭寇。日明貿易で正式な貿易船であることの証明に用いられた証明書は何でしょう。漢語。14世紀末、高麗を倒して李成桂が建国した国はどこでしょう。朝鮮国。北海道で古くから漁業や狩猟を行い、14世紀には本州と交易も行った民族は何でしょう。アイヌ。尚氏が沖縄島を統一して建国した国は何でしょう。琉球王国。室町時代に有力な農民を中心として村ごとに作られた自治組織を何というでしょう。宋。室町時代に作られた商人や商工業者の同業者組合を何というでしょう。座。土葬や酒屋などを襲って借金の帳消しを求めた室町時代の一揆を何というでしょう。土一揆。足利義満が京都の北山の別荘に建てた建物を何というでしょう。金閣。室町時代の文化で寺院の部屋の様式を住居に取り入れた建築様式は何でしょう。書院造り。日本の水墨画を完成させたのは誰でしょう。雪舟。京都の東山に銀閣を建てた室町幕府の8代将軍は誰でしょう。足利義政。足利義政の跡継ぎ問題と守護大名の対立から1467年に始まった戦乱を何というでしょう。応仁の乱。下の身分の者が実力で上の身分の者を倒す風潮を何というでしょう。下克上。石川県などで起こった浄土真宗を信仰している武士や農民が起こした一揆は何でしょう。一向一揆。守護大名から成長したり守護大名を倒したりして両国支配を進めた大名を何というでしょう。戦国大名。応仁の乱以後の100年間を何時代というでしょう。戦国時代。戦国大名が城の周辺に家来や商工業者を集めて作った町を何というでしょう。城下町。両国内の武士や農民を取り締まるため戦国大名が独自に作った法律を何というでしょう。文国法。観阿弥世阿弥親子が大成した演劇は何でしょう。能。一寸法師などの絵入りの物語を何と呼ぶでしょう。おとぎ草子。聖地エルサレムをイスラム教徒から取り返すためにローマ教皇の呼びかけで組織された軍隊は何でしょう。十字軍。カトリック教会を批判してドイツでルターが始めた改革は何でしょう。宗教改革。ルターの宗教改革を支持した人々を何と呼ぶでしょう。プロテスタント。14世紀頃のイタリアの都市で始まった学問芸術の新しい風潮は何でしょう。ルネサンス。
1492年に大西洋を航海し、西インド諸島に到達したのは誰でしょう？コロンブス。1498年にアフリカを回って航海し、インドに到達したのは誰でしょう？バスコダガマ。大航海時代に世界一周を成し遂げた艦隊を率いたのは誰でしょう？マゼラン。大航海を可能にした三大発明の一つは何でしょう？羅針盤。1543年に種子島に漂着したポルトガル人が日本に伝えたとされるものは何でしょう？鉄砲。日本に初めてキリスト教を伝えたのは誰でしょう？フランシスコ・ザビエル。1573年に室町幕府を滅ぼした大名は誰でしょう？織田信長。織田信長が行った自由な商工業の発展を促す政策は何でしょう？楽市楽座。1590年に北条氏を倒し天下を統一した人物は誰でしょう？豊臣秀吉。豊臣秀吉が出した農民や僧侶から武器を取り上げる法令は何でしょう？刀狩り令。豊臣秀吉が行った全国の田畑の面積や収穫高を調べた政策は何でしょう？太閤検地。刀狩りや太閤検地により武士と農民を明確に区別することを何というでしょう？兵農分離。16世紀中頃に始まったポルトガル人やスペイン人との貿易を何というでしょう？南蛮貿易。堺の商人でわび茶の作法を完成させたのは誰でしょう？千利休。安土桃山時代に唐獅子図屏風を描いたのは誰でしょう？加納永徳。豊臣秀吉の朝鮮出兵の際に朝鮮の水軍を率いた軍人は誰でしょう？李承信。織田信長が鉄砲を使って武田軍を破った戦いは何でしょう？長篠の戦い。1600年に徳川家康が石田三成を破った天下分け目の戦いは何でしょう？関ヶ原の戦い。1603年に征夷大将軍に任命され江戸幕府を開いたのは誰でしょう？徳川家康。江戸幕府が大名を統制するために出した法律は何でしょう？武家諸法度。江戸時代、大名に領地と江戸を1年おきに往復させた制度は何でしょう？参勤交代。関ヶ原の戦い以後に徳川氏に仕えた大名を何というでしょう？戸様大名。徳川家の一族である大名を何というでしょう？親藩。幕府と藩が全国の土地と人民を支配する江戸時代の政治の仕組みを何というでしょう？幕藩体制。江戸時代に全人口の8割以上を占めた身分は何でしょう？百姓。江戸時代、百姓に年貢の納入や犯罪の防止で連帯責任を負わせた制度は何でしょう？五人組。
江戸幕府が出した海外渡航許可証を何というでしょう。朱印状。朱印船貿易により多くの日本人が海外に移住し、東南アジア各地で作られた町を何というでしょう。日本町。1637年、キリスト教徒への弾圧に反抗して天草四郎らが九州で起こした一揆は何でしょう。島原天草一揆。江戸幕府によるキリスト教を禁止し貿易を統制して外交を独占した体制を何というでしょう。鎖国。鎖国中も貿易を許されたヨーロッパの国はどこでしょう。オランダ。鎖国中にオランダと貿易が行われた長崎の人工島は何でしょう。出島。江戸幕府の将軍の代替わりごとに来日した朝鮮からの使節を何というでしょう。朝鮮通信使。17世紀後半、不利な貿易に反発して戦いを起こしたアイヌの首長は誰でしょう。釈迦印。江戸時代に幕府や藩が年貢の収入を増やすために開拓したものは何でしょう。神殿。江戸時代の農具で土を深く耕すことができるものは何でしょう。備中具は。江戸時代の農具で脱穀を効率的にしたものは何でしょう。千箱木。江戸時代に整備された日本橋を起点とする陸路の交通網を何というでしょう。五街道。江戸時代、商業の中心地だった大阪は何と呼ばれたでしょう。天下の台所。幕府や藩が大阪などに設けた年貢や特産物を保管販売するための倉庫は何でしょう。蔵屋敷。東北の米などを江戸に運ぶ海のルートは何でしょう。東回り航路。江戸と大阪を往復したのは日垣海線と何でしょう。樽海線。江戸幕府の許可を得て営業を独占した商人による同業者組合を何というでしょう。株仲間。生類憐れみの例を出した江戸幕府の五代将軍は誰でしょう。徳川綱吉。17世紀後半に栄えた上方の町人を中心とする文化は何でしょう。元禄文化。江戸時代に町人の風俗を描いた絵として流行したものは何でしょう。浮世絵。浮世草子と呼ばれる小説を書いた人物は誰でしょう。伊原西鶴。俳諧で新しい作風を生み出し奥の細道を書いたのは誰でしょう。松尾芭蕉。人形浄瑠璃の脚本を書いたのは誰でしょう。近松門左衛門。徳川吉宗が行った改革を何というでしょう。享保の改革。徳川吉宗が定めた裁判の基準となる法律を何というでしょう。土方お定め書き。年貢の軽減や不正な代官の交代を求めて百姓が農村で行った犯行は何でしょう。
百姓一揆。都市の民衆が米の買い占めをした商人などを襲った暴動は何でしょう。打ち壊し。18世紀後半、商工業者の経済力を利用して財政を立て直そうとした老中は誰でしょう。田沼意次。関税の改革を行った老中は誰でしょう。松平定信。元利宣長が大成した日本古来の伝統を探る学問は何でしょう。国学。江戸時代、ヨーロッパの文化などをオランダ語で学ぶ学問を何というでしょう。蘭学。杉田玄白らがヨーロッパの解剖書を翻訳して出版した本は何でしょう。解体新書。全国の海岸線を測量し正確な日本地図を作ったのは誰でしょう。伊能忠敬。19世紀初めに江戸を中心に栄えた文化は何でしょう。化政文化。富嶽三十六景を書いた浮世絵師は誰でしょう。葛飾北斎。町人や百姓の子供に読み書きそろばんを教えるために作られた学校は何でしょう。寺子屋。1825年に江戸幕府が出した日本に近づく外国船を撃退するように命じた法令は何でしょう。異国船打ち払い令。飢饉で苦しむ人を助けようとして反乱を起こした元大阪町奉行所の役人は誰でしょう。大塩平八郎。1841年から天保の改革を行った老中は誰でしょう。水野忠邦。黒砂糖の専売制や琉球を使った密貿易で成長した現在の鹿児島県にあった藩は何でしょう。薩摩藩。イギリスでクロムウェルの指導により国王を倒し共和制を始めた革命を何というでしょう。ピューリタン革命。イギリスで名誉革命により1689年に定められた法律は何でしょう。権利焦点。1776年、アメリカに移住した植民地の人々が本国イギリスに対して出した宣言は何でしょう。独立宣言。三権分立を説いたフランスの啓蒙思想家は誰でしょう。モンテスキュー。1789年にフランスで起こった人権宣言が発表された市民革命は何でしょう。フランス革命。フランス革命後の不安定な政治の中で権力を握り皇帝になった軍人は誰でしょう。ナポレオン。イギリスで始まった技術の革新による社会や経済の仕組みの変化を何というでしょう。産業革命。マルクスによって労働者を中心に広まった資本主義を批判する考え方は何でしょう。社会主義。19世紀に自由主義や奴隷制をめぐってアメリカで起こった内戦を何というでしょう。南北戦争。南北戦争に勝利した人民の人民による人民のための政治という言葉で有名なアメリカ大統領は誰でしょう。リンカーン。1840年イギリスと清の間で起こった戦争は何でしょう。
アヘン戦争。アヘン戦争の講和条約として1842年にイギリスと清が結んだ条約は何でしょう。南京条約。清で戦乱や重税に苦しむ人々を率いて光州前が起こした反乱を何というでしょう。太平天国の乱。1853年に開国を求めて浦賀に来航したのは誰でしょう。ペリー。1854年に江戸幕府がアメリカと結び下田と函館の2港を開いた条約は何でしょう。日米和親条約。1858年に江戸幕府がアメリカと結び神奈川など5港の開港を認めた条約は何でしょう。日米修好通商条約。不平等条約で日本には与えられなかった輸入品に対して自由に関税をかける権利を何というでしょう。関税自主権。日米修好通商条約を結んだ大老で後に桜田門外の変で暗殺されたのは誰でしょう。井伊直弼。天皇を敬い外国勢力を排除する運動を何というでしょう。尊王攘夷運動。薩摩藩と長州藩による薩長同盟を仲立ちした土佐藩出身の人物は誰でしょう。坂本龍馬。江戸幕府の15代目にして最後の将軍は誰でしょう。徳川慶喜。1867年徳川慶喜が政権を朝廷に返したことを何というでしょう。大政奉還。1867年倒幕勢力が朝廷を動かして出した宣言を何というでしょう。王政復古の大号令。鳥羽伏見の戦いに始まる新政府軍と旧幕府軍の戦争は何でしょう。戊辰戦争。江戸から明治に変わる際の近代国家を目指す政治、経済、社会の変化を何というでしょう。明治維新。1868年に天皇に誓う形で出された新しい政治の方針を何というでしょう。五箇条の御誓文。1869年に藩主に対して土地と人民を政府に返させたことを何というでしょう。藩籍奉還。1871年に藩を廃止して府や県を置いた政策は何でしょう。廃藩置県。倒幕の中心だった薩摩、長州、土佐、肥前の出身者などが政府の実権を握った政治を何というでしょう。藩閥政治。これまで差別されていた人々を平民と同じにするとして1871年に出された宣言は何でしょう。開放令。明治新政府が出した経済を発展させ軍事力を強化する方針を何というでしょう。富国強兵。満6歳以上のすべての男女に小学校教育を受けさせることとした1872年の法令は何でしょう。学制。1873年に出された満20歳以上の男子に兵役を義務付けた法令は何でしょう。徴兵令。土地に対する税を地価を基準に現金で納めさせることなどを定めた政策は何でしょう。
地租改正。明治時代に欧米の文化を取り入れたことで進んだ社会や生活の変化を何というでしょう。文明開化。明治政府が進めた欧米の技術を取り入れ近代産業を育てる取り組みを何というでしょう。殖産興業。生糸の増産などを目的に群馬県に建てられた官営模範工場は何でしょう。富岡製糸場。学問のすすめを書いたのは誰でしょう。福沢諭吉。不平等条約改正などの交渉を目的に明治政府が欧米に派遣した使節団は何でしょう。岩倉使節団。明治時代に起こった武力で朝鮮に開国を迫る主張を何というでしょう。清官論。1871年に日本と清が対等な内容で結んだ条約は何でしょう。日清修好条約。ロシアは樺太、日本は千島列島を領土とすることとした1875年の条約は何でしょう。樺太千島交換条約。明治政府が軍事力で琉球藩を廃して沖縄県を設置したことを何というでしょう。琉球処分。民選議員設立の憲白書を提出し議会の開設を要求した運動を何というでしょう。自由民権運動。1877年に西郷隆盛を中心として起こった鹿児島の士族の反乱は何でしょう。西南戦争。日本の初代内閣総理大臣は誰でしょう。伊藤博文。自由民権運動の中心となり自由党の党首となった人物は誰でしょう。板垣退助。1882年に大隈重信を党首として結成された党の名前は何でしょう。立憲改進党。1889年2月11日に発布された憲法を何というでしょう。大日本帝国憲法。帝国議会は衆議院ともう一つは何でしょう。貴族院。1890年に出された忠君愛国の道徳を示し教育の柱とされたものは何でしょう。教育勅語。欧米の制度や習慣を取り入れ鹿鳴館で舞踏会などを開いた政策を何というでしょう。欧化政策。欧米諸国が武力でアジアやアフリカを植民地として支配しようとする動きを何というでしょう。帝国主義。1894年イギリスとの間で領事裁判権の撤廃に成功した外務大臣は誰でしょう。陸奥宗光。1894年朝鮮半島南部で農民らが政治改革を求めて起こした反乱を何というでしょう。甲午農民戦争。1894年に日本と清との間で起こった戦争は何でしょう。日清戦争。日清戦争の講和条約は何でしょう。下関条約。ロシア、ドイツ、フランスが日本が日清戦争で獲得したリャオトン半島の返還を求めた出来事は何でしょう。三国干渉。清で
外国勢力を排除しようと人々が北京の各国公使館を包囲した事件を何というでしょう。義和団事件。ロシアに対抗するため1902年に日本とイギリスが結んだ同盟は何でしょう。日英同盟。1904年に日本とロシアの間で起こった戦争は何でしょう。日露戦争。日露戦争の講和条約は何でしょう。ポーツマス条約。日露戦争に出兵した弟を題材に君死にたもうことなかれという詩を発表したのは誰でしょう。与謝野晶子。1910年に日本が朝鮮総督府を置いて韓国の植民地化を進めたことを何というでしょう。韓国併合。日露戦争後日本が満州の利権を独占するために設立した鉄道会社は何でしょう。南満州鉄道株式会社。三民主義を唱えた真の革命家は誰でしょう。孫文。中国で1911年に清王朝が倒された革命を何というでしょう。辛亥革命。辛亥革命により建国されたアジア最初の共和国は何でしょう。中華民国。日清戦争後に北九州に作られた官営の製鉄所は何でしょう。八幡製鉄所。貿易や金融などさまざまな業種に進出して日本経済を支配した三井、三菱などの資本家を何というでしょう。財閥。足尾銅山鉱毒事件で政府を追及した衆議院議員は誰でしょう。田中正造。1910年、天皇の暗殺を計画したとして鉱徳秋水ら社会主義者が処刑された事件は何でしょう。大逆事件。坊ちゃんや我が輩は猫であるなどの小説の作者は誰でしょう。夏目漱石。竹比べなどの小説を書いた女性作家は誰でしょう。樋口一葉。舞姫などの小説を書いた作家は誰でしょう。森鴎外。アフリカで黄熱病の研究をした細菌学者は誰でしょう。野口英世。20世紀初めに紛争が絶えなかったバルカン半島は何と呼ばれていたでしょう。ヨーロッパの火薬庫。ドイツ、オーストリア、イタリアの三国同盟に対しイギリス、フランス、ロシアが結んだのは何でしょう。三国協商。1914年にサラエボで起こった事件をきっかけに始まった戦争を何というでしょう。第一次世界大戦。1917年、レーニンの指導の下、社会主義の政府が成立した革命は何でしょう。ロシア革命。1922年にロシアで成立した社会主義国家の名前は何でしょう。ソビエト社会主義共和国連邦。第一次世界大戦の講和条約は何でしょう。ベルサイユ条約。アメリカのウィルソン大統領の提案で作られた世界平和と国際協調のための機関は何でしょう。国際連盟。1921年からアメリカの呼びかけで行われ海軍軍縮と太平洋地域の安全を議論した会議は何でしょう。
ワシントン会議。1919年にドイツで定められた当時最も民主的と言われた憲法は何でしょう。ワイマール憲法。第一次世界大戦の最中の1915年、日本が中国に対して行った要求を何というでしょう。21か条の要求。1919年5月に中国で起こった反日運動を何というでしょう。五四運動。1919年3月に日本からの独立を目指して朝鮮で起こった運動を何というでしょう。三一独立運動。インドでイギリスに対し非暴力・不服従運動を行った指導者は誰でしょう。ガンディ。1912年に起こった憲法に基づく政治を守ることをスローガンとした運動は何でしょう。護憲運動。吉野作造が唱えた民衆の意見を政治に反映させることを求める主張を何というでしょう。民本主義。シベリア出兵を見越した米の買い占めによる米の値段上昇に対して人々が起こした運動は何でしょう。米騒動。米騒動の後に成立した本格的な政党内閣の首相となったのは誰でしょう。原敬。大正時代に高まった民主主義の風潮を何というでしょう。大正デモクラシー。大正時代、農村で小作料の減額を求めて地主と小作人の間で起こった争いは何でしょう。小作争議。1922年、被差別部落の人々が平等と解放を求めて結成した組織を何というでしょう。全国水平社。政党社を結成して女性の解放を訴えた人物は誰でしょう。平塚雷鳥。1925年、満25歳以上の男子に選挙権を与えた法律は何でしょう。普通選挙法。1925年、共産主義に対する取り締まりを強化するために制定された法律は何でしょう。治安維持法。羅生門などの小説を書いた作家は誰でしょう。芥川龍之介。1929年にニューヨークの株価暴落に始まり世界中に影響を与えた不況を何というでしょう。世界恐慌。世界恐慌に対しイギリス、フランスが取った自国と植民地以外の商品の関税を高くする政策は何でしょう。ブロック経済。世界恐慌に対しアメリカが行った公共事業を起こし労働組合を保護した政策は何でしょう。ニューディール政策。民主主義を否定した全体主義の政治体制を何というでしょう。ファシズム。イタリアでファシスト党を率いたのは誰でしょう。ムッソリーニ。ドイツでナチスを率いて独裁政治を行ったのは誰でしょう。ヒトラー。1931年、関東軍が南満州鉄道の線路を爆破して軍事行動を起こし満州を占領した出来事を何というでしょう。満州事変。1932年、清の最後の皇帝を元首として建国された国は何でしょう。満州国。
1932年に海軍の青年将校らが犬飼剛首相を暗殺した事件を何というでしょう。515事件。1936年、陸軍の青年将校らが東京の中心を占拠した事件を何というでしょう。226事件。中国の共産党を率い、中華人民共和国を建国した人物は誰でしょう。毛沢東。1937年に盧溝橋事件をきっかけに始まった日本と中国の戦争は何でしょう。日中戦争。1938年に制定された、政府が議会の承認なしに労働力や物資を動員できるようになった法律は何でしょう。国家総動員法。ほとんどの政党が解散して一つにまとめられ、1940年に結成された組織を何というでしょう。体制翼賛会。1939年、ドイツがそれまで対立していたソ連と結んだ条約は何でしょう。独ソ不可侵条約。1939年、ドイツがポーランドに侵攻したことをきっかけに始まった戦争を何というでしょう。第二次世界大戦。1940年、ドイツ、イタリア、日本の三国で結ばれた同盟は何でしょう。日独伊三国同盟。第二次世界大戦中、ドイツの占領政策に対して各地で起こった抵抗運動を何というでしょう。レジスタンス。1941年12月8日に日本がハワイの真珠湾を攻撃して始まった戦争は何でしょう。太平洋戦争。北方の安全確保のため、1941年に日本がソ連との間で結んだ条約は何でしょう。日ソ中立条約。太平洋戦争において徴兵を猶予されていた文化系の学生が軍隊に召集されたことを何というでしょう。学徒出陣。太平洋戦争中、都市の小学生を地方に移住させたことを何というでしょう。集団疎開。1945年8月6日に広島、8月9日に長崎に落とされ多くの命を奪った爆弾は何でしょう。原子爆弾。1945年、連合国側が日本に無条件降伏などを求めて出した宣言は何でしょう。ポツダム宣言。太平洋戦争後の日本の戦後改革を進めた連合国軍の組織を何というでしょう。 GHQ の最高司令官は誰でしょう。マッカーサー。日本経済を独占してきた三井、三菱などの巨大企業を解体した戦後の政策は何でしょう。財閥解体。小作人に農地を安く与え自作農を増やした戦後の政策は何でしょう。農地改革。1946年11月3日に公布された憲法は何でしょう。日本国憲法。1947年に制定された民主主義教育の基本を示す法律は何でしょう。教育基本法。1945年に発足した戦後の平和維持などを目的とした国際機関は何でしょう。国際連合。アメリカ中心の西側陣営とソ連中心の東側陣営が直接戦わずに対立したことを何というでしょう。冷戦。
1950年、北朝鮮が韓国に侵攻して始まった戦争は何でしょう？朝鮮戦争。朝鮮戦争による日本の経済の好景気を何というでしょう？特需景気。1951年に日本がアメリカなど48カ国と結び独立を回復した条約は何でしょう？サンフランシスコ平和条約。占領後もアメリカ軍の駐留を認めた条約は何でしょう？日米安全保障条約。 GHQ により作られた警察予備隊は1954年に何という組織になったでしょう？自衛隊。1955年から自民党が社会党と対立しながら長期間政権を取り続けた体制を何というでしょう？55年体制。植民地支配から独立した多くの国が平和共存を訴えた1955年の国際会議は何でしょう？アジア・アフリカ会議。日本が韓国政府を朝鮮半島唯一の政府と認めた1965年の条約は何でしょう？日韓基本条約。1955年から1973年にかけての日本の急速な経済成長を何というでしょう？高度経済成長。1973年、石油価格が大幅に上昇したことで起こった世界の経済混乱を何というでしょう？石油危機。核兵器を持たず、作らず、持ち込ませずという日本の方針を何というでしょう？非核三原則。国交を正常化した日本と中国が1978年に結んだ条約は何でしょう？日中平和友好条約。ベルリンの壁が壊され1990年に東西統一された国はどこでしょう？ドイツ。1993年に発足したヨーロッパの地域統合を何というでしょう？ EU。 クウェートに侵攻したイラクとアメリカ中心の多国籍軍が戦った1991年の戦争は何でしょう？湾岸戦争。国連が地域紛争を解決するために行う平和維持活動の略称は何でしょう？ PKO。 1980年代後半に起こった株式と土地の値段が異常に高くなった好景気は何でしょう？バブル景気。1995年に関西で起こった大震災を何というでしょう？阪神淡路大震災。